今日から三年生か。仲のいい二人は一緒のクラスだったけど、他はあんまり話したことない人ばっかりだったの。ちょっと緊張する。でも、ずっとここに立ってもいられないし、まずはちゃんと挨拶から。 おはようんかなでまた一緒のクラスだね今年もよろしくねおあうんよろしくよかったやっぱり2人がいると安心する <laughs> 知らない人ばっかりだと来ませんよね私もまた一緒のクラスで嬉しいよ 私も同じクラスになれて良かった。よろしくねマフユ。マフユって。カチカさんよろしくね。<laughs> 宿題はちゃんと自分でやるんだよ。分かってるって。朝日奈さん同じクラスだったんだ。 ヨイサキさんも同じクラスなんてびっくりしたなお、うん、私もでもちょっと嬉しいアサイナさんとはもっと話してみたかったから <laughs> 私もだよこれからよろしくね ここは、もっと弾む感じにしたいな。うん、いい感じ。次の音は、透明感がある印象にして。あれ歌が気のせいかな。でも、なんだか優しい音が聞こえた気がする。 さっきのイメージはかなで今は大丈夫かいあ、うんそろそろご飯にしようと思うんだけど何かリクエストはあるかなもうそんな時間ごめんなさい、準備するの忘れてたあいや、いいんだ 今日は仕事が早く終わったからねそれになんだかいつもよりも楽しそうな音だからね作業を止めたくなかったんだえ、うん、そ、そんなに曲に出てたかなうん、音が弾んでる感じがしたよ 何かかいいいことでもあったのかいうん今日クラス替えがあったんだけど前から話してみたいなって思ってた子がいたんだもしかしたら友達になれるかもってそうかいい出会いがあったんだね 昨日の夜新曲アップしてたよねすっごくよかったよ今回の曲も聴いててワクワクするっていうか楽しい気持ちになったなありがとう昨日帰ってから勢いで作ったから少し荒いかもって心配だったけど気に入ってもらえてよかったえそんな早く作れるものなの相変わらずすごいよね短時間で。 そそんなに大したことじゃないと思うけど <laughs> なんだか楽しそうだねあ朝比奈さんも聴いてみてよ奏の新曲すっごくいいからへえ宵崎さん曲を作ってるんだあううん。 なですごいんだよ K って名前でネットに曲あげてるんだけど今かなり人気なんだからそうなんだ私も音楽は好きだから気になるなヨイさん聴かせてもらってもいいうんえっとこの曲なんだけどありがとう。 すごくいい曲だね。私もなんだか明るい気持ちになったなんでしょこの曲もすっごくいいから聴いてみて <laughs> どんな曲なんだろう楽しみだな